はいどうも皆さんご機嫌いかがでしょうか。ゲームがあるからギリ来てる山ちゃんと申します。今回は2022年下半期 Steam でリリースされるであろうウィッシュリスト上位の注目の期待作品を紹介していきます。いやー今年も半年が過ぎちゃいましたね。今年はスターフィールド、ザ・デイビフォー、カーバルスペースプログラム2といったね、ウィッシュリスト上位の注目作品が次々に来年へと延期になりましたが、まだまだメディアでも話題の注目作品が年末に向けて登場するので要チェックです。今年の年始めにも2022年リリース予定の作品を多数紹介してきましたが、正式にリリース日が決まったり、いろいろなゲーム情報も出てきたので、それらを交えて紹介していきます。私のチャンネルでは今後発売予定の新作ゲームやセール情報を簡単にわかりやすく紹介しております。この動画が少しでもあなたのお役に立ったら幸いです。高評価ボタンとチャンネル登録で応援をお願いいたします。それでは早速見ていきましょう。まずはじめに、ストーカー2、ハート・オブ・チェルノブイリ。フォロワー数は12万5000人。チェルノブイリ原発を舞台にしたオープンワールドサバイバル FPS。開発アナウンスから10年近くが経ち、今年の4月にリリースが予定されていましたが、12月の8日に延期し、さらにロシアによるウクライナ侵攻によって開発は一時停止といった状況なので、もしかしたらさらなる延期となるかもしれませんが、こういったね、状況が早く収まって、何事もない日常でゲーム制作ができるようにね、心から祈っております。ゲームはチェルノブイリ原発事故で発生したゾーンと呼ばれる危険地帯を舞台にした一人称視点のオープンワールドサバイバル。ゾーンの内部では突然変異したミュータントやアノーマリーと呼ばれる超常現象が発生し、絶えず派閥抗争が起きている危険地帯です。プレイヤーは一攫千金を求め危険地帯ゾーンに存在する計り知れない価値を持ったアーティファクトを狙うストーカーとなってゾーンの奥深くへ進み、この世界にまつわる謎を解き明かしていくといった物語です。多種多様な敵との戦闘や昼夜のサイクルと天候の変化、空腹、睡眠、放射能汚染など様々なサバイバル要素が盛り込まれており、多彩な分岐で描くストーリーはマルチエンディングで複数存在しているとのことです。ストーカー2ハート・オブ・チェルノブイリは2022年12月8日リリース予定日本語対応の作品です。ストレイ。フォロワー数は46,200人。野良猫となってサイバーシティから脱出するアドベンチャー。猫視点で展開する本作は、家族から離れ見知らぬ世界に迷い込んだ一匹の野良猫。サイバーシティから脱出するためには忘れ去られた謎を解明すること。ゲームはネオンがきらめく街を探索して物を落としたり動かしたりして進路を作り脱出の手がかりを探していきます。街には無機質な人造人間ドロイドやズークと呼ばれる危険なクリーチャーも存在するので、猫らしい機敏なアクションで高いところへ登ったり狭いところに入り込んだりしてやり過ごしながら異世界の謎を解いていくといったシステム。ゲームを進めていくと B12 という小型ドローンと出会い、B12 を通じてマシンヒューマノイドと話すことができたり、ドローンが格納されているバックパック型ハーネスに手に入れたアイテムを保管することができるなど役立つ相棒的な存在となります。また猫特有のアクションを生かしたパズル要素や逃げたり戦ったりするテンポの速いアクションからステルスアクションといった要素も含まれるなど、雰囲気重視のアドベンチャーというだけではなくしっかりとしたアクションも楽しめそうです。心強い味方 B12 と共にサイバーシーからの脱出を目指すアドベンチャー。それは2022年リリース予定日本語対応の作品です。ホグワーツレガシー。フォロワー数は47,800人。ハリー・ポッターの小説をテーマに1800年代のホグワーツ魔法魔術学校を舞台にしたオープンワールドのアクション RPG です。Steam ストアでは日本語未対応ですが、プレイステーションのゲームトレーラーなど日本語ナレーションで紹介されているので日本語対応になる可能性は高そうです。ゲームはホグワーツ魔法魔術学校の生徒となって魔法界に隠された真実を探して危険な旅に出るといった物語です。プレイヤーは5年生から転入生としてホグワーツに入学し、4つの寮から1つを選択して魔法の勉強を励むとともに学園生活を過ごしていきます。また、のんびり学園生活を楽しむだけではなく、プレイヤーである主人公は魔法界を引き裂く脅威となる古代魔法を操ることができる才能を持っており、これにより魔法界全体の運命をも左右していくといった壮大なオリジナルストーリーが展開していきます。ゲームは学園内だけではなく、広大なオープンワールドを魔法生物やほうきに乗って自由に飛び回ることができ、奥深そうなストーリーはもちろん、キャラクターのカスタマイズや魔法薬、装備品のクラフトやマイホームを建てれたり、
呪文の習得や能力のアップグレードを通じて自分のなりたい魔法使いになるといった自由度など、全てにおいてクオリティが高そうな作品です。バトルアクションも遠距離から魔法を撃つだけではなく、敵を引き寄せコンボを叩き込んだり、早くダルを敵に投げつけたり、軽快かつド派手な戦闘アクションを楽しむことができます。ホグワーツレガシーは2022年リリース予定日本語未対応の作品です。フォースポークン。フォロワー数は43,300人。ファンタジー世界を舞台にした魔法パルクールアクション。ニューヨークで暮らす主人公フレイ・ホランドが突如アーシアと呼ばれる異世界に飛ばされてしまいます。アーシアに飛ばされたフレイの腕には意志を持つ魔法のブレスレット、カフが巻かれており、喋る腕はカフと共に以前の世界に戻る方法を探して旅をする物語です。この異世界アーシアはかつてタンタと呼ばれる統治者が治める平和な土地でしたが、人々をモンスターに変えてしまうブレイクと呼ばれる瘴気が原因で滅亡の危機に直面しています。そんな中、異世界よりブレイクの影響を受けないフレイが現れたことにより、アーシアの未来が大きく変わっていくといった物語です。魔法にフォーカスが当てられた作品で、様々な魔法によるアクションを使うことができます。中でも特徴的なのが魔法パルクールと呼ばれるアクション。簡単な操作で魔法を使ったワイヤーアクションや空中ダッシュなどスピード感あふれるアクションで広大なアーシアの地を駆け回ることができます。さらにこの魔法パルクールを合わせた戦闘アクションでは遠距離からの攻撃だけではなく炎の剣による近接攻撃や蹴り飛ばした敵を爆発させるようなアクションがあり、スピーディーかつスタイリッシュな戦闘を楽しめそうです。また世界の至る所に存在するセーフハウスでは収集した素材を使ってクラフトや装備の強化を行うことができ、戦闘や探索で得たマナを消費して新しい魔法を習得し、ネイルアートを施すことで魔法を強化できるなど、なんか現代的でおしゃれな感じがしますね。フォースポークンは2022年10月12日リリース予定日本語対応の作品です。ザ・ワンデリング・ビレッジ。フォロワー数は38,700人。巨大生物の背中で街づくりシミュレーション。物語の舞台は有害植物から発生する猛毒の胞子によって汚染されてしまった地球。地上での生活ができなくなった人々が生き残るために身を寄せたのはおんぶと呼ばれる放浪する巨大生物の上だったという街づくりシミュレーション。プレイヤーは生存者たちのリーダーとなっておんぶの上の限られたスペースを最大限に利用して街を作り生産チェーンを構築していきます。また街を発展させるだけではなく猛毒の胞子を発生させる有害植物を焼き払ったり、おんぶとの信頼関係を結ぶことも重要になってきます。果たして人々は安住の地を見つけることができるのか、またはおんぶの上で一生を過ごすのか。巨大生物と共生しながらも都市運営を行うユニークな街づくりシミュレーション。体験版もあるので気になる方はチェックしてみてください。ザ・ワンデリング・ビレッジは2022年夏頃リリース予定日本語対応の作品です。パルワールド。フォロワー数は39,900人。クラフトピアを手掛けたポケットペアの新作アドベンチャー。本作はクラフト、農業、ハックスラ、自動化、建築と盛りだくさんなジャンルが楽しめるクラフトピアの世界観でモンスター育成にスポットを当てた感じの作品です。舞台はパルと呼ばれる不思議な生物が生息する世界。様々な見た目と特性を持っている不思議な生物パルは建築、農業、工場生産などこの世界の人々と共に過ごしてきました。プレイヤーは多種多様なパルが生息する広大な世界を冒険し、拠点を築き農業や工場を営んでいきます。さらに育成したパル同士を掛け合わせ繁殖させることで強力なパルを生み出すこともできるみたいです。またこの世界では禁止されているパンの売買や食料としての密猟者なども存在し、プレイヤー自身が密猟者になることもでき、ちょっとブラックな要素も見受けられる作品。パルワールドは2022年リリース予定日本語対応の作品です。イクシオン。フォロワー数は41,300人。人類の存亡をかけた SF サバイバルストラテジー。地球での生活が不可能となった人類が新たな居住地を探し宇宙へ旅立つ物語。プレイヤーは居住地探しの宇宙ステーションの管理者となって船内のインフラ整備、クルーの管理などを行っていきます。宇宙での生活は簡単なものではなく、船体の損傷、電力供給の容量超過、電気火災といった緊急事態に対処したり、船外での活動もしなければなりません。
危険な宇宙探査も重要な任務の一つ。広大な恒星マップに科学探検隊を派遣して貴重な資源を発見すれば、同じように生き残りをかけた人たちと取引を行うこともできます。都市開発、サバイバル、宇宙探索とスリルあふれる要素を満載し、広大な SF 世界での冒険が楽しめる作品。イクシオンは2022年リリース予定日本語対応の作品です。コーラルアイランド。フォロワー数は49,300人。トロピカルな島でスローライフシム。プレイヤーは南国テイストなコーラルアイランドに移住してきた新たな住民となって、農業、飼育、探検、町の住民との交流などを行い、スローライフな生活を楽しんでいきます。舞台となる島コーラルアイランドは7つのエリアで構成され、何を建設し何を育てどの生物を世話をするのかはプレイヤー次第。栽培できる作物は75種類以上と豊富に用意されています。また季節の移り変わりに応じて物語も変化し、50人を超えるキャラクターたちと出会い、交流を深め街に活気を与えましょう。タイトルにあるようにサンゴ礁を復活させ、島を美しく楽園のような場所へと変化させるといった目的もあり、環境問題にもスポットを当て制作されているとのことです。コーラルアイランドは2022年リリース予定日本語対応の作品です。カルト・オブ・ラム。フォロワー数は19,600人。見た目はキュート、中身はカルトな教祖誕生アクションゲーム。プレイヤーは処刑寸前に謎の存在により怪しげな力を与えられ、命を救われた子羊となってカルト教団を立ち上げ、信者を集め宗教統一を目指すゲームです。ランダム生成された5つの地域を探索し、異端教団の教祖を打ち倒し、自らのカルト教団の信仰を広めていきます。戦闘だけではなく拠点建築要素もあり、資源を集めて建物を建てたり、不気味な祭壇を作り、忠実な信徒たちに闇の儀式や説法を行い、信仰心を高めて教団を成長させていく。可愛い見た目の割には中身はがっつりカルトな作品。カルト・オブ・ラムは2022年リリース予定日本語対応の作品です。チューチューチャールズ。フォロワー数は2800人。化け物機関車と戦う一人称視点のホラーアクション。人間の肉を食らう血に飢えた化け物機関車チャールズを退治することが目的の本作。どこまでも追いかけてくる雲のような足とグロテスクな顔はまさに悪夢。言うなれば闇落ちした機関車トーマス。プレイヤーは化け物機関車チャールズが徘徊する島で武装機関車で走り回りながら搭載された武器を使って戦い、落ちているスクラップを拾って機関車や武器をアップグレードできたり、チャールズに怯える島の住民からミッションを受けたりもできるとのことです。またスクラップ集めや線路のポイント切り替えのために列車から降りなければならず、徒歩での探索はいつどこからあの化け物機関車が襲ってくるかわからない緊張感を味わえます。チューチューチャールズは2022年リリース予定日本語対応の作品です。サンズ・オブ・ザ・フォレスト。フォロワー数は22,500人。2018年に正式リリースされたザ・フォレストの続編タイトルです。ゲームは一人称視点のサバイバルホラー。拠点建築の自由度やクラフトサバイバル要素が特徴の作品で、最大4人での協力プレイにも対応しています。クラフトサバイバル系ゲームには珍しく、ストーリーのある作品となっており、サバイバルゲームとしてもストーリーを追ってもしっかり楽しめる作品になっています。前作では行方不明になった息子を探して食人族がいる島中を探索するといった物語でしたが、本作は行方不明の億万長者を探すといった物語が展開し、前作から引き続きグロゴア過激描写は健在です。新要素としては季節の移り変わりが導入され、季節によっては採取できる資源が変わり、春と夏には川から鮭を掴み取ることができたり、冬になれば食べ物は不足するといったシステム。あまり詳しい情報はなかったですが、非常に期待されている作品です。サンズ・オブ・ザ・フォレストは2020年10月リリース予定日本語対応の作品です。ティメジア。フォロワー数は18,900人。ソウルライクな高難易度アクション RPG。疫病の蔓延により混迷する世界で錬金術の力で治療薬を開発したヘルメス王国を舞台に、記憶を失った主人公コルバスが自らの過去を探していくといった物語。戦闘はテンポの良いハイスピードアクションが展開。
剣をメインにパリーや回避を駆使して隙を見てダメージを与えていくといったバトルシステムですが、敵へのダメージは時間経過とともに回復されるので、詰め攻撃で体力ゲージを一定量奪い取ることが重要です。本作の特徴は、体力を失ってよろめいた敵に鋭い詰め攻撃をすると敵の持つ疫病の力を奪ってそれを武器として利用することができ、巨大な剣や大釜など様々な疫病武器が登場します。また冒険を通して集めたアイテムや選んだ選択肢によってバラバラになっていた記憶が蘇り、結末は複数に変化していくとのことです。イメージアは2022年8月10日リリース予定日本語対応の作品です。A Plague Tale Requiem。フォロワー数は 18,100 人です。黒死病が蔓延する14世紀のフランスを舞台に、若き兄弟の逃避行が描かれる A Plague Tale Innocence の続編タイトルです。主人公の少女アミシアとその弟ユーゴが異端審問官とネズミという2つの脅威に狙われながらも過酷な逃避行を続けていくという物語になっています。アドベンチャーとしてのクオリティが非常に高く、画面を埋め尽くすほどのネズミが動き回る様子や死者の遺体がそこら中に転がっているハードな描写はあるものの、ストーリーやグラフィック、ゲーム性もよく一つの映画を見ているかのような没入感を味わえます。前作の物語のその後を描いた本作では、新たな地、活気のある都市を目指して遠く南方へと旅をする2人は、予言の島というフィールドを舞台に前作でも印象的だったネズミの大群や新たな脅威から逃れるための冒険が描かれます。ステルスをメインとしたアクションや素材を集めて武器やアイテムをクラフトするといった要素に加え、少し大人になったアミシャはボウガンなどを扱い、新たな武器を使ったアクションも登場するみたいです。過酷な運命に抗う姉妹の絆を描いたストーリー。前作も日本語対応しているので本作も日本語化の可能性は高そうです。A Plague Tale Requiemは2022年リリース予定日本語未対応の作品です。戦国ダイナスティ。フォロワー数は 21,700 人。日本が舞台のダイナスティシリーズ。日本は戦と上により荒れ果てた戦乱の世となってしまいました。プレイヤーは一人娘と共に安住の地を求めて伝説の農民の国へと赴き、自らの生き方を探していくといった物語。土地を開拓し、施設や住居を建設して流れ者たちに仕事を与え、山賊と戦ったり近隣の村と交易しながら村を大きくしていきます。家族、そして一族の誇りを守るため武士の道を進むのか、村を築き人々から敬われる指導者となるのか、生き方はプレイヤー次第。ゲームモードはストーリーモードのほか、自由にプレイが楽しめるサンドボックスモード、さらに協力プレイにも対応しています。制作にあたっては日本史の専門家の協力のもと、リアリティのある日本を再現しているということなので、なんちゃって日本ではなさそうな感じです。戦国ダイナスティは2022年リリース予定日本語対応の作品です。スティールライジング。フォロワー数は 14,600 人。1789年フランス革命時代を舞台にしたアクションゲームです。狂気に蝕まれたルイ16世が生み出した機械人形オートマターによって炎に包まれたフランス・パリという史実とは異なった世界線の1789年を舞台に物語は描かれます。もともとはルイ16世に踊り子として作られた最高傑作のオートマターアイギス。今はマリー・アントワネットの護衛を務める戦士となったアイギスは、王妃の命により暴君となったルイ16世を打ち破るべく機械軍団との戦いに挑むといった物語です。ソウルライクな作りの本作は鎖鎌的なものや片手斧、扇、両手斧、片手剣など多彩な武器を使った多種多様なアクションを駆使して戦い、恐れ知らずの戦士、死をもたらす踊り子、元素の力を操る記述師といったそれぞれに異なるプレイスタイルを楽しむことができるみたいです。日本語未対応でしたが5月に日本語対応とアナウンスされ、期待の作品となっております。スティールライジングは2022年9月8日リリース予定日本語対応の作品です。はい、今回は2022年上半期 Steam でリリースされるであろうウィッシュリスト上位の注目の作品を紹介しました。今回は15本と本当に氷山の一角程度の作品しか紹介できませんでしたが、まだまだ光る原石が眠っていたり、突如としてね、現れたりするかもしれないので、今後の新作紹介もチェックしてみてください。私のチャンネルでは今後発売予定の新作ゲームやセール情報を簡単にわかりやすく紹介しております。この動画が少しでもあなたのお役に立ったら幸いです。高評価ボタンとチャンネル登録で応援お願いいたします。
本日もご視聴ありがとうございました。皆様明日も良い一日になりますように次の動画でお会いしましょう。さようなら。バイバイ。